千曲川旅情の歌は、島崎東村の歌。この詩に作曲した歌曲も有名である。明治三十八年に発行された落売集が初出。同詩集冒頭に収められた小諸なる古城のほとり、後半の千曲川旅情の歌を、後に藤村自身が次戦藤村師匠にて、千曲川旅情の歌一、二として合わせたものである。この詩は、秋風の歌や、 ヤシの実と並んで、藤村の修作とされる。死に歌われた小諸上司は、後地の一宮が、開顧園として整備され、下避が混流されている。幾度となく曲が付けられ、多くの歌い手に歌われてきた。特に、小諸なる、に作曲した、広田隆太郎の歌曲作品、千曲川旅上の歌は広く演奏され、NHK の TV 番組名曲アルバムなどでも、たびたび放送されている。 広田は、後半の、昨日またかくてありけりにも作曲している。小諸なる古城のほとりから、落梅集より、島崎藤村。小諸なる古城のほとり、雲次ろく有し悲しむ。緑なす運べは燃えず、若草も、関国しなし。白金のふすまの丘辺。火に溶けて淡雪流る。あたのかき光はあれど、野に満つるこうも知らず、浅くのみ春はかすみて。 麦の色わずかに矢押し、旅人の分はいくつか、畑中の道を急ぎぬ、暮れ行けば、朝間も見えず、うたかなし作の草笛、ちくま川いざよふはの、きちかき宿に登りつ、濁り酒濁れる、のみて、草枕しばし慰む、千曲り川旅情の歌から、落梅衆より、島崎東村、昨日またかくてありけり、今日もまたかくてありなむ、 この命何を悪せく、明日をのみ思いひわずらふ、行くたびか英子の夢の、消え残る谷に降りて、川波の遺罪を踏みれば、砂交じり水巻き返る、アーコ城何をか語り、騎士の波何をか答う、過ごしを静かに思え、百年も昨日の元し、ちくま川流霞みて、春浅く水流れたり、ただ一人岩をめぐりて、この騎士に憂れをつなぐ、 ありがとうございます。